はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます、安でございます。白血病、糖尿病、生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。この動画でね、僕みたいに白血病やがんになってしまったたくさんの患者さん、そしてその家族、お友達が元気になってもらいますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いします。はい、たまに飲む甘いコーヒーが美味しいということでね、まあ、制限していた甘いものをね、たまに食べると至福の時を迎えることができます。まあ、食べると言っても今回の場合は微糖のコーヒーですけどもね、まあ、微糖でも甘さを感じることができるのでね、嬉しいですね。でも毎日飲む気にはならなくなってます。あのコメント欄でね、皆さんに皆さんが教えてくれたお砂糖を使ってない甘いものとして、まあ、甘味料の種類をねたくさん教えてもらったんですけども、そういったのを使ってみましたけど、まあ、そもそも無糖になってしまうとですね、甘さを求めなくなってしまうもんなんですね。まあ、しかし無糖になると苦すぎるのでですね、まあ、コーヒーにもアメリカンコーヒーにするとですね、苦さも薄くてあっさりしてるのでね、まあ、それをさらに水で薄めてさらに苦味を抑えてます。まあ言ってしまえばコーヒーの香りがする水です。まあそのコーヒー水をね低脂肪乳で割るので、まあ、さらにコーヒー感がこう薄くなって飲みやすいです。まあ、ひょっとすると麦茶でも水で割ったら飲めるかもしれませんね。あ、そうそう、僕ね麦茶飲めないんですよ今ね。その味覚障害が起こった時にその麦茶を飲んで、過去にね、飲んだ時にですね、すごいもう苦すぎて飲めなくなったんで、そこはトラウマになってるんでね。まあ、そういったのもあの過去の動画で喋ってるんで、またよかったら遡ってください。で、まあそのコーヒー水の理論で考えればね、麦茶の苦味も薄くなると思うんです。まあ、コーヒー水の次はね麦茶水で試してみたいと思ってます。まあね、味覚障害で悩んでる方はですね、飲みたかったものをね、よかったら水で薄めて飲むと、単純なやり方ですけども飲めるようになるかもしれませんね。まあ単純なやり方ですけど、一度試してみてください。まあ、味覚障害によってね感じるストレスを軽減できるかもしれませんのでね、まあいろいろやってみんなで一緒に乗り越えていきましょう。今日は以上になります。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思いましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気でーす。